静かな夜ですね湯上がりにお水でもいただきましょうかと先ほどまで露天風呂に入っていたのですが呂風庵さんにはもう一つ貸し切り風呂があるんですよこれは入らずにはいられませんね地下室のような階段を下りていきます頭上注意ですよ さっき浴衣着たのにもう脱ぎますかなり暗いですよね外は人通りも少なく虫の音が聞こえます そして室内にはお湯があふれる音お湯の温度は40度くらい熱くはないって感じです日本酒作りに使っていた本物の大釜ですよいい味出てますね

こちらの温泉もまた気持ちいいですね泉質は塩塩化物、硫酸塩特にお肌に効能があるそうですというわけで温泉をはしごしちゃいました朝にもまた入っちゃったからそちらの動画もよろしくね。 最後までご視聴ありがとうございました。